算することにして、あんた方も日当はもらったんでしょうね。ええ、もらいましたよ。お疲れ様。お疲れ様。お疲れ様。おー、ちょっとこっから次の温泉場までどのくらいありますね。ああ、近いですよ。そう、3里ぐらいですかね。3里ち、俺はわしは棒になっちゃったよ。お前はまだいいぜ、俺の身になってみるよ。まあ、一休みして元気に出かけましょう。とにかく俺はもう暑くてやりきれねえ。今からそんな気の弱いこと言っちゃダメですよ。おい、これでさっぱりするで。今度の予定で買ったろうかな。うちを買うかなばっかりで足りねえのか。ああ、そろそろ出かけましょうか。今度は小学校の運動会だな。今さらそんなこと言ったって。とにかく運動会は来年の春まで延期ということに昨日職員会議で決まりましたのじゃ。それじゃ僕たちは一体どうなるんです？さあ、来年の春にまた来てもらいましょうかね。もし、それじゃ話は違いますよ。給仕なら何食ったって3階の珍味に勝るね。あら、お口がお上手だこと。いや、本当のお主さ。まあ。こいつまた始めやがった。だが言ってもよく忘れねえよ。焼くね。人太は何ですね。この人太って言いますと。俺たちみたいな脱退だよ。ああ、あれですか。きっと曲場でございますよ。曲場ってサーカスかい。ええ、何でも旅回りの石さんが小屋分けをしたそうで、今日も町回りがあったんですよ。へえ。散歩がてらに行ってごらんなさい。とても綺麗な娘がいますよ。ちょっと聞いちゃう。いかぞうなるね。さあ、僕たちもそろそろ出かけてみますかね。ええ、そうですね。おい、仁さん、おめえも行くだろ。実は少し、腹が痛いんだよ。本当かい。さっきの刺身がいけなかったらしい。ああ、そういえばなんだかちょっと変だったようですな。そうか、俺のなんともなかったかな。いや、もうとにかく横になってるいいや。そうしよう。みんな俺に構わずに出かけてくれ。どうしたの。まあ嫌な客ったらありゃしない。
人なんかと思ってんのよ。あんたも気をつけなくちゃダメよ。まあ。そこの部屋ですよ。じいさん。まあ、あんたって人ずいぶんな人ね。さんざ人を騙したあげく置き去りにするなんてひどいわひどいわ。なんだ、お前は俺を追っかけてきたのかい。あんた女の一年ってもの知らないのね。どうしてここが分かったんだい。表に仁太の看板が出てたわよ。逃げよったってダメよ。一緒に来てくれたの。姉さんは私たちのことをとても心配してくれてんのよ。そしてね、いろんなこと言うの。いろんなことって？言えないわ。ねえ、邦さんが。僕が？ええ。どんなつもりでいるか。それが一番大切だって。じゃあ今さら僕の気持ちを聞きたいっていうの。だから僕が言ったじゃありませんか。スミちゃんさえその気持ちならいつだって一緒にこんな生活から飛び出していこうって。でも近頃の団長ときたらまるで僕なんか敵扱いなんだからな。でもお父さんは悪い人じゃないのよ。お酒を飲んだり変な風に辛く当たるようになったりしたのもみんなお母さんが逃げ出しちゃってからなのよ。かわいそうなお父さん。それからなの、私たちのことなんかもちっとも構ってくれなくなったの。でもそんなこと言ってたんじゃいつまでたっても僕たちはどうにもならないじゃありませんか。僕はことによるとやめるかもしれない。どうして。明日になればわかるけど。なんでなの。まあ何をするね。だってまあ何するとしましたわよ。おどきだろ。バカ、おどきよ。この野郎何してんの。黙れなって承知に。逃げてっちまやがった。それを片っぽ伸ばしていきやがったぜ。お嬢さん大丈夫でしたか。あんなやつ、私一人で大丈夫だよ。え？働きやしたね。お、あんた職場のお嬢さんだね。うん、なるほどそうだ。ご覧になったの？ええ、ぴったりだね。じゃあ明日の晩もまた来るといいわ。ところがこっちも旅ガラスでね。あら、そうなの？ねえお嬢さん、お送りしなくてもいいかね。え、結構よ。じゃあさよなら。さよなら。大丈夫ですか。
女給さん募集してるんですか。ご用なら奥行って話してちょうだいな。どうだい腹具合は。どうだ腹の具合は。うん、だいぶ良くなった。うん、そいつはよかった。二人はまだかい。うん、今そこで面白いことがあったんだぞ。世間にもやっぱり仁さんみてえな男がいるもんだな。腹っぱでずうずうしく女をからかってるから、ロクさんと二人で張り飛ばしてやったんだよ。あ、そうそう、俺はその野郎のたまどちゅってやったよ。ほら、こいつさ。おや、じいさんの浴衣と同じ柄じゃねえか。あ、そうだ、こいつだな。あ、こいつだ、こいつだ。なんだ、やっぱりじいさんか。面目ねえや。寝るでしょうか。ああ、明日もまたいいお天気だ。Thank you.
おい、清子、住子はどうした？あら、今ここにいたのよ。後で話したいことがあるの。何？住子ちゃん。ママ、もう遊んだよ。私たちが食べるのよ。私にもね。どうもありがとう。いいのいいの、いらないのよ。姉ちゃん、お前いくつだい？あたい11。どうしたんです？嫌いな女の子を言うとつい思い出すことがありましてな。何か訳があるんですか？実は捨てたんですよ。何をです？女の子ですよ。達者でいるとちょうど13になるんですよ。何しろ女房には死なれ、血の荷を抱えてあったかの時は、しかしはこんな死ねっぱい話や。そうでしたか。まあ飲みましょう。あ、時に今夜はあなたの癖がなかなか出ませんね。あなた、おい姉さん、はい、これかけてくれない？これ何？東京の入れた？いや、とにかくかけて。どこへ行ってもそれだけは忘れませんね。毎日ジンタをやってると、だんだん自分の魂までが堕落していくような気がして。つまり魂の選択をやるんです。Thank you.
おい、お前また持ってくのか。洗い替えだよ。あら、いいんですよ、畳まなくて。頭のいいのがちょっと違うね。さあ、じゃあバツバツ出かけましょうか。あの、局馬団の方が何かお願いがあるんですって。はじめまして。突然でおされ入りますが、私、朝日演芸局馬団の者でございます。ぜひ皆様にお願い申さなければならないことができまして。まあ、実は座の学士や男の芸人たちがちょっとしたことから仕事を辞めてしまいました。実際団長は少し横暴すぎるかな。ああなんのも無理はないけど、何もあそこばかりのまんまのくれとこじゃないし、この際少し俺たちのありがたみを知らせてやらなくちゃ。だが国さんの言う通り、丸く話がつくならそれに越したことはねえな。もちろんそれが一番さ。団長が心を入れ替えてもう少し人情をわきまえてくれるなら、俺はまた喜んで働くな。とにかく国さんは一番学問もあるんだし、任せようじゃねえか。そうしてください。必ずみんなの顔は立てますから。今に泣き散らして謝ってくらねえ。だってお父さん、みんなの言い分だって正しいと思うんだけど。あいつらの勝手にさせておいたらどんなことを言い出すか分かりやしないんだ。じゃあみんな帰らなかったら。何、このくらいの人間どこでだって簡単に集まるさ。でもそれじゃあんまり無茶だわ。無茶だって何だっていい。わしのやることに口出すをすんな。するわよ。それに今夜だって一体どうするつもりなの。もちろんやるさ。私たち女ばかりで何がやれる。学祭さえありゃ何とでもごまかしは効くさ。おい、帰ろうよ。すまねえな。うん、本当か。おい、さっきの娘な、二人とも団長の娘だそうだぜ。こいつ相変わらず早えな。あの妹の方ちょっと可愛い子だね。よう、僕は断然姉の方だね。許してもらいたいね。あの二人に関しては手を引いていただきたいね。ゆんべはどうも。あら、ゆうべのあんた方でしたのね。え、そうです。とんだご縁があるのね。しかし、とんだやつもいるもんですね。ああ、まったくね。どうしたの？バンドが壊れたの？ええ。これ使っていいわ。すいません。まあ、ずいぶん汚いシャツ着てんのね。だいぶ洗濯しませんからね。男だってたまには洗濯ぐらいするもんよ。四つバカにモテてるじゃねえか。おい、じいさん、あれでいいのかい？
今に見ろよ。さあ皆さん、支度ができたら景気よく街を回ってください。ねえ、あの人もう少しこのままでいようって。頼りない人ね。本当にそう言ったの？本当に？ねえ姉さん、もうそのこと聞かないで。まあおかしな人ね。姉さんはあんたのため思うから言うのよ。ねえスミちゃん、クニさんと一緒に逃げ出してっちゃどう？そんなこと。あんたはそれだからいけないのよ。クニさんだってそのくらいのこと言ったはずよ。ねえ言ったんでしょ？あんたがそんなじゃ、そのうちクニさん一人でどっか行っちまうかもしれなくてよ。本当にどうするつもり？後のことは心配しなくてもいいのよ。お父さんのことは姉さん一人で大丈夫なんだから。私いっそ死んじまいたい。まあなんてことを言うの。どうしてスミちゃんは物事をそんなふうにばかり考えるの？姉さん、僕洗濯しますから、ついでに何かあったら洗ってあげましょう。そうですか。それはすいませんね。じゃあこれ一つお願いしましょう。はい、あの俺のも洗ってくれないか。はい、いいですよ。あ、ダメだ、代わりがねえや。どの人がくれたんだね？あのおじさんよ。うん、困りますな、こんなものをやたらにくれちゃ。ここの団長はとても男女関係がやかましいんですから、今後こうしたことがないように気をつけてください。あんた方も気をつけてくださいよ。この辺に洗濯できるようなとこないでしょうか？あら、早速始めんの？ちょっと分かりにくいところなのよ。私が一緒に行ってあげるわ。そうですか。石鹸はあるの？ええ、
テントの裏にあった誰かのやつをちょっと失敬してきたんです。あら、それ私んじゃないの。え、そうですか。でも使ったって構わないわよ。じゃあスミちゃん先に帰ってね。ねえ、どうにも女の子だけじゃ出し物が少し寂しすぎると思うんですが、うん、なんとか今夜だけつなげるわけにいかんのか。それは無理ですよ。どうでしょう、一つあの学祭連中に掛け合うだけ掛け合ってみちゃう。だがあの連中に一体何ができるんだ。それは私にお任せくださればなんとかそれやってます。あの連中にしたってどうせ知ってるような男ですから案外面白いものが。ダメだ、 だこんないい加減なことをしちゃかえってこの局場団の何かがあるよ。しかしさっきも申しました通り。いや、やめとこう。とにかく今夜女の子たちだけでやれるだけやってもらおう。親も兄弟もないの？ええ、一人ぼっちなんです。いつ頃からの旅なの？今の仕事はまだ一年ぐらいなんです。なんとかして東京で落ち着いてバイオリンの勉強したいと思ってるんですけど。あら、バイオリンをやるの？ええ、好きなんです。バイオリンで名を上げたいと思ってるんです。こんな生活は早くやめちゃって。本当よ、気がない借り稼ぎなんて早くやめた方がいいわ。一人なんだもの、何だってできるわ。旅稼ぎなんていいこと決しておきやしないわ。だんだん悪くなっていく。あたしなんかどうなっていくのか諦めてるけど寂しいわ。あたしバカね、いやにセンチメンタルになっちゃって。そんな人間とお付き合いしてきただけです。私一目見てもその人間がどんな人間かってわかるの。すんのよ。大な月の出る頃君と歌い。どうしてあんな真似をしたんだね。
ちゃんに話してごらん。私お金が欲しかったの。おばさんが病気してるんで送ってあげたかったの。おばさんの？私を拾って育ててくれたおばさんなの。拾って？じゃあお前捨てもかい？そうなの。お前年はいくつだね？私13よ。名前は？花子っていうの。それでどこで捨て子になったんだね？東京よ。それじゃあお前の腕にほくろがあるかい？ええ、あるわ。どれ見せてほら。いや、こっちの腕だよ。こっちにはないわ。ない？本当かい？本当よ。おじさん、どうしたの？いや、なんでもないんだ。ちょっとある人に頼まれて捨て子を探しているんでね。私、お父さんやお母さんに会ってみたいわ。それでそのおばさんはお前に親切にしてくれたかい？ええ、とても可愛がってくれたわ。私、どうしてもお金を送ってあげたいの。だが悪いことをするのはいけないね。おじさんができるだけ何とかしてあげよう。おだいな、聞かせてちょうだいな、泣かせてちょうだいな、遥かの夢に甘き恋の。おいおい、彼女笑ったぜ。お前の歌聞いて笑わなきゃどうかしてるよ。いや、大変お元気ですな。実はちょっとお願いがありましてな。今夜あなた方に曲芸の方を少し手伝っていただこうと思いましてな。え？曲芸？そうですよ。何しろ男の芸人が一人もおりませんので、団長もあなた方にぜひ手伝っていただいてはと申しますんでな。冗談じゃないですよ。僕たちは楽隊はあるけども曲芸師じゃありませんよ。いえ、曲芸といったところで別に危ないことをやってもらおうっていうんじゃないんですよ。同契約とか軽いレビューとか。そうそう、今もどなたか歌ってらっしゃったあの調子のもので結構なんですがな。どうだい虎さん。そうだな、まあ、ごめんこむりましょう。いや、こちらでも相応の報酬は差し上げようと思ってるんですがな。私、こんな生活から逃げ出そうと思ったことだって、ずいぶんあるわ。まだ、素直な気持ちを持ってた頃にはね。でも、今だって時々そんな気持ちになることがあるの。優しい人の懐に飛び込んで、どんな貧乏暮らしだっていい。うちってものが持てたらって。やっぱり平凡な女なのね。でも、それが辛いことも悲しいことも慰めてくれるたった一つの夢なのよ。旅の女が生涯持ってる夢かもしれないわ。あんたはさっきのように歌ってもらおうとして、あんたには自転車をやってもらいましょう。自転車？はあ、あんたはブランコをやってください。ブランコですって？はあ、なんだか危なくてできやしませんよ。いや、ブランコでも自転車でもちょっと習えばわけないですよ。仮に落ちたとしてもかえって見物に受けますよ。私は何をやるんでしょうか。
やれるもんならやってみろ。こんなのはどこまでもやりますよ。まあ待て団長、もう一度考え直していただけないでしょうか。ダメと言ったらダメだ。どうした？あんたには何をやってもらいましょうかな。この男はバイオリンがうまいんです。いや、それほどでも。ああ、バイオリン、ちょうど楽器はあるが。え、バイオリンがあるんですか。だが、バイオリンはちょっと困るな。客が面白がるまい。いや、どうぞ僕に聞かせてください。お願いします。その代わり報酬なんて一銭もいりませんから、ぜひお願いします。うん、報酬がいらんというなら、まあやってごらんなさい。おい、もらうもんだけもらっとくよ。うるさい、言うこと言ったらさっさと帰れ。団長、こうなったらこっちにも覚悟がありますぜ。どうでも勝手にしろ。よし、みんな俺に立てつくがいい。俺を裏切るがいい。だが俺はここの団長だ。たとえ俺一人になったって最後までやってみせる。お父さん。バカ、そばに寄るな。お前も裏切るがいい。あの男と一緒に出ていくがいい。出ていけ。なかなか面白いな。うん、今度何だろう。うん、今度は足芸だ。そう、みんな学会だ、学会だ。いいな。
上出来でした。じゃあすみませんが、そう、花ちゃん。これあげよう。あら、おじさんありがとう。じゃあまた後でね。あんたあの子にお金やったの？じゃあおばさんが病気だって言わなかった？言いました。それから捨て子だって。ええ、言いました。まああれみんな嘘なのよ。え？ねえ、あの子はしょっちゅうそんなでたらめを言っちゃ、みんなからお金をもらって買い食いばかりしてんのよ。さあ取り返してらっしゃい。いや、いいんです。まあ、しっかりやってください。ええ、やってみるの？ええ、でも、みんなにわかるかしら？いや、僕はたった一人の人にわかってもらえば、それでいいんです。じゃあ、しっかりやってね。私もここで聞いてるわ。勉強すればきっと立派な音楽家になれると思うわ。僕もきっとなってみせるつもりです。本当に愛通してね。私もどっかであんたの成功を祈ってるわ。すみこさあ出るんだ。
死にたかったわ。スミちゃんは飛び降りたの？姉さん、あたしバカ？そんなことありゃしないわ。いつまでもその気持ちでね。ただ死んじまおうなんて考えるの、姉さん卑怯だと思う。考えたらしいの。安心してね。みんなにはお前からよくそう言ってまた働くようにしてやれ。は、承知しました。ああ、それから純子はどうだ。大したこともありませんようで。バカなやつだ。おい、どうしたんだ。嫌に考え込んでんじゃないか。うん、女の一年ってものは恐ろしいもんだね。俺は考えたね。変なところで仏心出したもんだね。気がかりになる女があるんでね。ちっ、こいつしょってやら。おいお、さにあらずなんだね。たった一日でお払い箱とは情けねえな。やっぱり私たちはこの方が一番気楽でいいですよ。皆さんにお土産よ。カフェからね、ガバッともらってきちゃったの。短いご縁ね。でも忘れないわ、あんたのこと。僕だって。早く東京で勉強するようになさいね。ええ、幸福を祈ってますわ。ありがとう。じゃあここで別れするわ。さよなら。さよなら。これが旅なのね。